皆様こんばんは。川崎市厚正里侍の斉藤です。本日は令和6年の12月30日の月曜日の夜を迎えております。大晦日1日前です。今日はですね、目の前にちょっといろんなものが並んでいますけど、今日はアルコールのない日ですね。アルコールのない日なんですけど、なんかアルコールみたいなものが用意してありますけど、これはですね、ノンアルコールのワイン、白ぶどうっていう明楽っていう会社が出している白ぶどうのジュースです。ワイン用のシャルドネっていうぶどうを30%使ってる白ぶどうのジュースなんですけど、今日はこれで乾杯していきたいと思います。ちょっとお先にちょっと目の前のものをちょっとご紹介していますけど、ちょっとうちで用意したものからちょっと最初に用意していくんですけど、これさっき作ってもらったんですけど、椎茸の茎の、部分の、ですね、あの、バター醤油炒めじゃなく、一応バター醤油炒めみたいな風味なんですけど、今でガスコンロがちょっと塞がってて使えないので、電子レンジで調理したんですよね。電子レンジでレンチンを繰り返して、調理したものなんです。で、こっちがですね、私が作った揚げニンニクですね。鶏皮の油で揚げた揚げニンニク。ちょっといっぱいあるんですけど、ちょっと無理、全部持ってきちゃうと、テーブルがいっぱいになっちゃうんで、ちょっとだけ、ここに、小皿に、移して持ってきました。で、これもさっき作ってもらったんですけど、大根と鶏皮のですね、ラーメンスープに、中華にみたいな感じなんですけど、これもすいません、ちょっとガスコンロが使えないんで、ちょっとレンチンで作ったみたいな感じなんです。こっちに胡椒が入ってて、こっちの、あれですね、椎茸の茎の方は唐辛子で味付け、辛味をつけています。で、こっち隣がですね、これはですね、私が前作っといて、これももう何日も朝ごはんで出てるんですけど、鶏皮煮込みって言うんでしょうかね。鶏皮の塩コショウと、あと、もうちょっと醤油と、あと、みりん、風調味料と、あと、胡椒で、胡椒は言ったか。胡椒、あれだ、ニンニクと生姜で味付けをして、いるんですけど、これちょっと結構大量にできてたんで、もうなかなか減らないんで、もう今日中にはもう食べちゃわないと、明日の大晦日まで、もう朝はまた別なものが出ますんで、これも私が作った金目鯛の粗の煮付けなんですけど、これは生姜、みりん醤油みたいな感じの風味で、味付けしてるんですけど、これもなかなかちょっと減らなかったんで、今晩でちょっと、食べてしまいたいと思います。で、本日のメインなんですが、こちらいただき物ね、なんです。築地の小炉さんっていう卵焼きのお店がありまして、昨年の今頃もちょっといただいたんですけど、こちらがまたすいません。今年もまたいただいてしまって、本当ありがとうございます。いや、本当去年食べて本当美味しかったんで、今年は、でも卵焼きはどうしようかなと思ってたところへいただいて、本当なんかありがたい、ありがたいみたいな感じで、思っておりますんで、大事に、ただ、消費期限になるのかな。消費期限がちょっと明日なんですよね。明日なんで、明日いきなりボーンと出してももう食べきれるかどうかちょっとわからないんで、今晩ちょっと半分ぐらいかな、半分ぐらい今晩いただいて、明日の大晦日に、多分半分まで食べないかもしれない。明日こそ本番なんで、明日に本番として出したいと思っておりますので、では、こちら、ちょっと動画、今撮り終わったら、自分の分だけ撮って、あともう冷蔵庫の中片付けてきちゃいますんで、私の万南雑穀万南ご飯だ。今回雑穀とか入ってませんので、万南ご飯です。で、先ほども申し上げましたように、白ぶどう、明楽スジャータっていうところの白ぶどうの白ワイン風の飲み物です。こちらで今日は乾杯していきたいと思います。ちょっと目の前にすいません。また着陸させますんで。はい。で、ちょっと持ち替えました。はい。ではすいません。大晦日、今年もあと残り1日になってしまいましたが、明日の今頃はなんかもう本当一年を振り返りながら、ちょっとお話をしながら、ちょっと配信の方をさせていただきたいと思いますので、今晩ちょっと一応食べるところだけ、取って、終わりにする可能性がありますけど、お付き合いください。はい。では、皆様に感謝いたしまして、本当いいことがありますように願って、本当皆様の本当の
一日どうもお疲れ様でした。今日も本当頑張って、なんとか過ごせることができましたので、はい。ではすいません。余計なことをもうこれ以上言わないで乾杯していきたいと思います。では、乾杯。はい。今日はノンアルコールです。では、フロントカメラの方にでは切り替えさせていただきますので、ではそのままでお待ちください。はい。それではフロントカメラの方に切り替えが完了しましたので、ちょっとお先にちょっと卵焼きを取って片付けてもらうんで、ちょっとこの築地小路さんの卵焼き、今ちょっと1個うちアシスタントの方が今1個取ってありますんで、本当はここにもう一つ縦にこうありますんで、私の分も取りたいと思います。端っこの方から。ちょっともうやっぱり本番はやっぱり明日ですね。ちょっと今日はちょっと1個だけ、こっちのご飯の方に移して、あとはじゃあちょっと片付けてもらいますんで、もう悪くなると悪いんですね。暖かいところにずっと置いとくと。はい。じゃあすいません。小路さんの卵焼きいただかせてもらいます。本当ありがとうございます。すごいもうずっしりしてるんで、もう明日だけじゃ絶対食べれないなって思っても、今日はちょっと少しいただかせてもらいますんで、ありがとうございます。ありがとうございます。卵焼き大好きなんです、私。あんまり甘さがこう、なんて言うんでしょうかね。甘ったるすぎずみたいな。すっきりした味わいで。ちょっと暴走してしまってはですね、ちょっとごめんなさい。この卵焼きの切り方、お気づきになった方は多分おられるかもしれないですけど、お寿司屋さんの切り方をしてもらったんですよ。なんかちっちゃく切りすぎちゃうとなんかこうせっかくの卵焼きがなんかちょっと今一つの見た目になるっていうようなことだったんで、今回ちょっとお寿司屋さんみたいに、お寿司屋さんって言うんですかね、そういう専門店みたいな感じでこう縦長にちょっと切ってもらったんですけど、で、なんていうか、築地の、今も豊洲市場に移っちゃいましたけど、築地の場外なんかでこう卵焼き売ってるところだと、これにこう割り箸でこう刺して、こう食べ歩きみたいな感じで多分やってたんでしょうかね。でも美味しい卵焼きです。ちょっと、すみません、卵焼きをちょっといただいたのが、さっきの白ぶどうのワイン。ワインじゃないんですか、ワインみたいなジュースいただきます。赤ぶどうの方はちょっと、前飲んだことあるんですけど、赤ぶどう買ってありますね。赤ぶどう、お正月の終わった4日ぐらいになったらちょっと赤ぶどうの方いただくことになりますけど、今は白ぶどうをちょっといただきますんで。白ぶどう初めて飲みますんで、私。やっぱなんかちょっとやっぱりワインを飲んでる感じになりますね。やっぱり本当普通のブドウのグレープジュースとはまたちょっと違って、なんか渋み、なんかそのブドウの皮の渋みっていうんでしょうか。そういうなんか味わいみたいなのもなんか入っているっていうんでしょうかね。ただ甘いだけのジュースっていうわけじゃなくて、美味しい。ワイン用のブドウって結構酸味が割とあるって言いますんで、甘ったるいブドウはワインには向かないって言いますからね。だからちょっと酸味があるような。すいません。失礼だ。美味しい。これはごくごくいくのじゃなくて、本当ちびちび飲む。ワインみたいにほんとちびちび飲むジュースですよね。すいません、卵焼き、小路さんの卵焼き。美味しい。カーター氏は29日、ジョージア州の自宅で100歳で亡くなりました。
カーター大統領って100歳だ、もっと年いってるかと思ったんですけど、100歳なんですね。こちら、作ってもらった、椎茸の茎。お正月の、食べるのに、使う、椎茸の、傘の部分は、お雑煮とか、煮物みたいなので、使ったんですけど、残ってるこの、茎の部分はバター醤油炒めにしてもらったんですよ。カーター氏は歴代大統領の中で最も長寿で、去年からホスピスケアを電子レンジ調理なんかもすごい侮れないですね。なんかフライパンとか使わなくてもなんか、今電子レンジがやっぱりすごい重宝する時代ですんで、なんか変なお弁当箱みたいな形したなんかそういう、容器みたいのを使うとなんか電子レンジでもなんかお魚が焼けるっていうのは、なんかありましたよね。業界のピンチに立ち上がったのは、苦境な男女でした。うん。クリスマスムード一色のご飯が。うん。業界に近所に住む人たちが続々と集まってきました。しかしこれから始まるのはミサではなく、なんとプロレスなんです。業界でプロレス？エイブラハム・リンカーンもプロレスラーだって言いますからね。なんか昔プロレスっていうふうに、名前を言ってたかわからないんですけど、リンカーン大統領、アメリカの独立、南北戦争の時の大統領、リンカーンっていう大統領いましたけど、プロレスラーだったんですよね。こちらすみません。大根と鶏皮のラーメンスープ煮をちょっといただきたいと思います。鶏皮すみません。鶏皮煮込みもあるんですけど、こっちの鶏皮はもっとあっさりして、大根と一緒に食べるタイプですので、ではいただきます。ちょっとご飯の方に。ラーメンスープ、東丸のラーメンスープ、6袋入りっていうのが105円ぐらいでうちの近くのスーパーで、多分あるところにあるんでしょうけど、買っておくと本当重宝しますよね。ご飯のおかずがないときに私よくお湯で溶いてご飯にぶち込んで、ラーメンライスみたいな感じにして食べるんですけど、すごいやっぱりもう、手っ取り早くもうご飯食べれますんで。鶏皮。すごいよく合う。このラーメンスープと。牧師が絶叫する祭壇からの入場。会場からエンジェルコールが湧き起こっております。で、コラーゲンがやっぱりしっかり残ってますね。レンチン調理だと。フライパンで焼くとどうしてもやっぱり焦げ目はついていいのかもしれないですけど、意外と硬くなっちゃうんですよね。硬くなっちゃうし、やっぱりコラーゲンの中が抜けちゃって、やっぱりなんかドロドロになっちゃうんですけど、このレンチン調理だとコラーゲンがしっかりやっぱり残ってますもんね。実は、プロレスとキリストの教えには、意外にも共通点があるといいます。Wrestling is a story, it's telling the story of good and bad, and that's what Christianity and humanity is all about, and it's how we come through those trials. キングダムレスリングが試合を行った礼拝に参加する人々で新たに30人以上が洗礼を受けたそうです。そうです。なんかもう日本ではもう昔はもうすごいなんかもう盛り上がったんですけどね、やっぱりもうなんか、なんていうんですかね、なんていうんですか、八百長っていう言葉はちょっとなんかもともとなんかショーだからもう八百長っていう言葉はちょっと合わないんでしょうけども、なんかもう最初からもうなんかシナリオがあったっていうのがやっぱり公になってから、あんまりやっぱり盛り上がりはちょっと、
かけるっていうんでしょうかね。それでもまあ、もうまあ一部ではやっぱりそういう、まだ熱狂的にやっぱり大会、まあいろんなのが、イベントみたいなのが行われてるみたいですけど。相手より我慢強く戦えたと、長いラリーを制するなど、粘る相手をねじ伏せると。だから私の子供の頃なんてもう多分うちの親なんかはもう多分プロレスがもう、もう本当お芝居だっていうのがもう分かってたんでしょうけど、それをあえて子供にそういうふうに話さなかったっていうのはやっぱり立派だなと思いましたけどね、もう。こんなのインチキなんだみたいな感じで、もう子供のなんか夢みたいななんかぶち壊すような親だったら、本当やっぱりちょっとなんか気の毒だなと思いますけど、そういうこともせずにやっぱりもう、まあ、こういうお芝居だって分かっててもやっぱりもうこれは本当ガチでやってるんだみたいな感じで、もうやっぱり思わせるようなこうやり方っていうのがやっぱりもう子供の夢を壊さずにやっぱりそうやって、まあ、まあ何に希望を持たせるかちょっと分からないんですけど、まあ希望を持って生きるような子供がやっぱり育つような感じになると思いますんで、まあ、プロレスだけじゃなくて、去年の今頃クリスマス、サンタクロースがもういるよの、いつ子供にサンタクロースはいないっていうのをいつ子供に言うべきかっていうなんか動画作ったことだったんですけど、まあ、それと同じでも、保育園とかもうそれぐらいの頃からもうサンタなんかいないんだみたいな感じで、言ってもう育てる親っていうのはちょっとなんていうかもう、まあ、そういう親に育てられたお子さんっていうのはもう本当気の毒なような感じがしますけどね。もうましてはもう中学生になってもサンタはいるんだみたいな感じで、もうなんかもうそこになんかもう、靴下ぶら下げてもプレゼントくれる、もう早く来いみたいな感じで待ってるような感じだとちょっとやっぱりこれもちょっともうどうかなと思いますけど、まあ、サンタクロースはもうある程度の年齢まではもういるって思ってても全然おかしくないことですんで。いや、すいません、ちょっと。金目鯛のなんか傑作だなと思ったんですけど、なかなかこの金目鯛の煮付けが減らないんですよね。食べる機会がちょっとなんか少なかったっていうのもあるんでしょうけど。金目鯛。すごいデカ骨が結構あるんで。JR 東日本によりますと、昨日午後10時半過ぎに田沢湖線内で停電が発生。その影響で東京から秋田に向かっていた小町43号と小町45号が立ち往生しました。停電の原因は在来線のなんか新幹線なんかこの前もなんか停電がなんかあった。東北新幹線でしょうね。秋田新幹線かこっちは。当時車内には合わせておよそ490人が乗っていましたが、タイの骨。子供の頃これが喉に刺さると死ぬっていうふうに言われてましたからね。絶対死ぬってことはないんでしょうけど、やっぱりもうこれが喉に刺さっちゃうともうやっぱりもう普通にご飯取れなくなっちゃう可能性ありますんで、やっぱお医者さん行ってなんかピンセットかなんか抜いてもらうとダメになっちゃいますんで、これ気をつけないとダメなんですよ。一夜明けた今日、復旧に半日を要してようやく動き出した秋田新幹線。こんな風に結構硬い骨ですんで。明日東京で。さすがにイワシの骨だったらもう私はもう食べますけど、さすがにタイの骨ちょっともう食べようっていう気にならないですんで。ギリギリセーフです。はい。間に合いそうです、仮装にも。はい。今回の運転見合わせでおよそ3650人の足に影響がありましたが、明日以降の運行に支障はないということです。お正月期間中は多分お餅を食べることが多分メインになると思うんで、多分ご飯は炊かないと思うんですけどね、元旦とかも三が日って言うんでしょうかね。三が日はもうお餅、また 1.8 キロ分個包装になってるのをまた新たに買いましたんで、去年のお餅なんかもまだちょっと残ってるんですけど、やっぱりお正月期間中ぐらいはやっぱ新しいお餅食べた方がいいなと思って、新しいお餅開けますけど、
私が作った鶏皮の煮込みです。鶏皮もう、なんかもう何回もレンチンしてるからもうコラーゲンが結構抜け出て、もうなんか、これがタレみたい、コラーゲンがもうタレみたいになっちゃってますけど、もう美味しかったんですけどね、残念ながらもうなかなか今回食べる機会が大量にあったんですけど、いろんなものなんかこう別のもの食べてたりしてたらもう、じゃあこっちでまた。今年は1月に新年が始まり、8月には官民一体で広く金融教育を進める活動を本格化しました。新ニーサなんてオワコンかと思ったらまだ生きながらやってるんですね。今年は去年の1.6倍のペースで増えています。株なんてもう何にやっちゃダメなんですよ。私たちの暮らしに投資が少し身近になった1年かもしれません。いや、ダメ。そんなもうお金に余裕のある二人ですけどね、もうなんかもう、それでみんなバブルの頃みんなダメになったんですから。39,894円となりました。今年の日経平均株価はかつてない動きを見せました。日経平均はついに1989年12月以来となる歴史的な節目を一つ超えました。日経平均株価が過去最高で税収も過去最高なんて言ったのに私たちの暮らしが良くならないってのはおかしいって思わないとダメですよね。それは私も含めて皆さんの生活だってこんな、もう日経平均株価も過去最高だとかも税収が過去最高なんて言ったらもう皆さんも私もそれなりにもう生活なんて良くならないとダメなんですけど、全然良くなってないですからね。皆さんも多分そうだと思うんですけど、物価高騰でもなんか米までとうとう上がっちゃって、もうまたこういう話になっちゃいますけど、本当だから、本当おかしいと思わないと、本当もうこれが当たり前なんて思ったらダメですんで、これは絶対もうどっかもうお金がもうそうやって入ってきてるのにもうないっていうのはもうどっかに行っちゃってるっていうことですからね。どこに行っちゃうのかって、それを考えていかないと、まともなとこに行ってるっていうことは多分ないと思いますんで。春闘では33年ぶりの高水準の賃上げとなりましたが、ただ、買い物客の懐事情を肌で感じている。この白ぶどう美味しかった。赤ぶどうは結構すごい美味しかったんですけどね、白ぶどうもやっぱりそれなりに。神聖なものとして扱われてきたヘビ。来年はどんな年になるんでしょうか。はい。辰年生まれの専門家は。ヘビ年は結構株価がやはり大きく動いてた局面が過去は多くてですね。はい。それでは本日はこれで終わらせていただいて、もうちょっとご飯いろんなものを食べさせて、もう卵焼きはちょっと明日に回しますけど、他のものをちょっと食べながら、さっきの白ぶどうをちょっといただきたいと思いますので、本日はこれで配信の方は終わらせていただきます。それでは明日いよいよ大晦日っていうことで、朝ごはんは普通通り、ありきたりのものになると思うんですけど、明日の夜はいよいよお酒を交えて、オードブルとか、あと、お雑煮は、元旦の朝になります。なりますね。お雑煮はちょっと来年になりますけど、明日の夜あたりは、数の子なんかも結局味付け数の子、冷凍の味付け数の子いいのがあったんで、結局もう今回塩数の子、戻して食べようかななんて思ったんですけど、結局味付け数の子になっちゃいますんで、十分です。あといただき物のハムなんかもありますし、あん肝、これぐらいのちょっとちっちゃいのを買ったんで、あん肝なんかもありますし、あとちょっといろんなものがちょっと明日並ぶと思いますんで、お酒はこの前もご紹介しましたけど、越の
バイリー。このいつだったか飲んでちょっと美味しいと思ったんで、また、買って、アトレの中のフルマイヤっていうお酒屋さんで買ってきたんですけど、美味しいお酒を明日は交えて、配信の方を行いたいと思いますので、またどうぞご視聴よろしくお願いいたします。はい。ではすいませんが、その前に今後も川崎市厚まさり侍、そしてうちのチャンネル川崎侍の日常の方のご愛顧の方どうぞよろしくお願いいたします。では残り1日、では明日では頑張ってまた配信の方を行っていきますのでよろしくお願いいたします。では今回はこれで終わらせていただいて白ぶどうをいただかせていただきます。ではまたお会いいたしましょう。失礼いたします。